ミヌ、どこへ行っていた？夜叉の兄弟よ、また忘れたか。何度も言うが、俺は白よ。あんたと共に双眼で戦ってる術師だ。白よ、白よ。お前が白よなら、我は何者だ？こっちも名前で呼びたいんだがな。一緒に残ったのに名前もわからないなんて残念だよ。ここに残るだと？ならん、お前は出ろ。夜叉の兄弟、バカを言うな。ずっと地下に残るって話だろ。おい、今さら後悔するなよ。封印は解けないからな。封印、はあ、そうか。我は戦うために来た夜叉。兄弟、おい、大丈夫か？この傷を見ろ。我はもう長くはない。もう俺たち二人しかいないんだぞ。死ぬな。今日この地下で家族を見たんだ。ってことは俺も狂い始めたんだろうか。白夜、お前は家が恋しいか？兄弟の住所を地上に残すって決めたんだ。そんなの、恋しいに決まってる。我にも家族がいるのだろうか。兄弟とかか。いるんじゃないのか。兄弟か。我は一体何者で、家族はどこにいるのだろうか。兄弟、どうしたんだ？死ぬな。もう俺とお前だけなんだ。行かないでくれ。金鳳、お前なのか？誰が金鳳だ？まだ覚えてないのか、お前。我はもうこのざまだ。合わせる顔がない。兄弟、兄弟、見ろ、そこに人が。あ、これらは一体。我の。思い出した、お前たちは。我の兄弟たちが迎えに来てくれたぞ、白夜。正気に戻ったのか？せめて、せめて名前を教えてくれ。兄者、フシャの兄者。おい、フシャ。フシャ。我は、我の名はフシャ。その意味は、不祥は散り、万般を射す。今日は少し話しすぎた。だがお前と話すときはあまり隠さずに済め。